ピッチャーだと全然違和感なくどこでも投げられる。打つっていうの分かってるから。全然怖さがない。うちのラダーキーです。風あるんだな、結構。結構強そうですね。鉄を思いっきり持ってかれてるもんね。左奥は、田植えやってますんで。風入ってますよ、今日。結構吹いてる。奥の方行っちゃったからね。田んぼ2枚分奥だからね。うん、2枚分奥。湿地帯を越えなきゃ大丈夫です。大丈夫。まあこれもともと50メーター四方で飛ばせるってグあライダーだから、飛行機だからね、武蔵野は。俺だけど電線が、あそこの電線そんなに距離ないんですよね。父ちゃんが落とした場所で。うん、左電線。この間ぶつけたとこ。でもあれ、どう見ても150はあると思うけど。いや、そんなないんですよ。あ、そう。うん、ないの。今、田植えしてるとこ、昔父ちゃんが落としたとこ。そうだね。昔のこと全然覚えてないから、俺。家から田植えしてる人がいっぱいいるところで目の前に落として。落とした時な。あれ何だったっけ？何でしたっけ？でかい機体だって。いやー、煽られてますな。すげえ笑ってる。やっぱり、この機体がやっぱり風にはな、どうしてもね、しょうがねえな。いや、でも、順風だから。ああ、大丈夫だね。大丈夫。おー、ふらふらいってるよ。うわー。おー。おー。ゴアランドしちゃった。さすがの大塚さんでも難しそう。結構吹いてるから。吹いてるもんね。うわあ、エスト楽勝、楽勝。アップ。あなんでもないよ。なんともないな、今のはな。まだ水が入ってなくてよかったね。暴れて、降りねえよ。